ちゃん、猫ひでさん、ハーマンさん、ほずみさん、ロボリンさん、ゆうじさん、いもけんぴさん、やすべえさん、こんばんは。花火ありがとうございます。キラキラギフトありがとうございます。やすべえさんね、今日から新しいギフトが登場しましたね。ね、だから背景が変わった。背景がなんか変わってる。ミキヤさん、綺麗ギフトありがとうございます。シンさん、パニーさん、こんばんは。カメラ目線、はい。サキさん、クマありがとうございます。クマ、ありがとうございます。たけるくん、星ありがとうございます。そういうことか、カメラ目線って。大橋さん、こんばんは。こんばんは、ありがとうございます。としささん、くんさん、こんばんは。そう、背景が星になってるんですよ。そうなんです。みきやさん、ハートありがとうございます。ぬくぬくさん、ホーリーさん、こんばんは。配信早いのねって、でもそんな変わんなくない？そんな早くないよ、9時じゃん。ゆあちゃん、こんばんは。ときめきこばさん、すーさん、こんばんは。左上のツイッターのマークは前からあった。ツイッターできた頃からありました、ツイッターのバナーは。りんごさん、一番星ギフトありがとうございます。ちいかのキャラクターいます、クリマンチュ。アッキーさん、たっくんさん、こんばんは。マッサさん、こんばんは。アキさん、星ギフトありがとうございます。ガワさん、こんばんは。クドヤンさん、こんばんは。桜坂さんのアルバム買ってないです。キーチさん、スナネズミさん、こんばんは。ナオッキさん、ケンちゃん、こんばんは。今日からメール登録しました。お、嬉しい。今日からありがとうございます。すごいうるさいね、これ。黄色い鹿さん、こんばんは。初見です、マリアさん、はじめまして、こんばんは。てるいさん、おーいさん、ずみーさん、おかぴーさん、 R430 さん、こんばんは。髪の毛のツヤツヤ感増してるって、そうかな。でもヘアオイルは塗りました。今日はサプライズ花火を見ました。おお、今日だったんですか。お盆。ラグジュアリーな客席さん、こんばんは。リレイヤーさん、こんばんは。ひめみきゃんさん、こんばんは。ちょっとやつや、パサパサですね。オーエンさん、オアさん、シンさん、こんばんは。服部さん、綺麗ギフトありがとうございます。綺麗綺麗綺麗。タンツナイトさん、こんばんは。
こんばんは。ポン。こんばんは。パパチンさん、カクヤンさん、トラトラさん、こんばんは。昨日の公演見ていて、ゆきりこちゃん出てる公演も行きたいと思った。東京だから行きやすいってこと？昨日の。タジさん、ハートありがとうございます。9月2日はコロナワクチン接種の日。ありゃ。森尾さん、めぐみんさん、こんばんは。タラモマニアさん、こんばんは。ヒロさん、小田優作さん、こんばんは。宮崎、お、宮崎行ってたね、宮崎。天神姫さん、こんばんは。サボローさん、こんばんは。プレゼント送ったので受け取ってねって、ありがとうございます。ルーチーさん、こんばんは。ないと思って気を抜いてましたって。9月2日。そう、ツイッターのはイチゴの写真です。あれ、イチゴ。スーヤさん、ヒロさん、24フレットさん、アラキッちゃん、こんばんは。マザパンダくん、ハートありがとうございます。コウさん、こんばんは。あと5日で直接会える。お話し会の方か。あと5日ってことはお話し会。リアルお話し会。こんばんは。トマトラーメンも食べた。トマトラーメン、スパゲッティ感強そう。カズキングさん、こんばんは。私も今日のラーメン食べました。今日は夜ご飯に一人で定食屋さんに行こうと思って行ったら空いてなかったんですよ。だからラーメン食べた。トマト好きじゃないです。トマト好きじゃないんですよ。マイセンさん、タカさん、こんばんは。PM、定食屋さん空いてなかったから。お盆休みなんかな。空いていなかったかな。なんかデリバリー4回したから、そう、デリバリーしてるところに行こうかなって思ったんです。いつも出前を頼んでいるお店に行こうかと思ったけど、調べたらなんかちょっと一人じゃ入りづらかったから、いつもの定食屋さんに行こうと思って行ってみたら空いてなかった。長谷川さん、こんばんは。今日はゆっくりできましたよ。なんかソファーに座ってぼーっとしてたら1時間ぐらい経ってた。服部さん、ハートありがとうございます。何定食食べるのって、なんだろう、焼肉とか。高一さん、星ギフトありがとうございます。岡山のヒロさん、おてもちゃん、ジャクソンさん、まさひろさん、こんばんは。あ、ケチャップは好き。そう、でも結局空いてなかったからコンビニに行って、そう、一蘭のカップラーメンを食べました。シェンさん、こんばんは。お洋服こんなんです。心拍さん、こんばんは。
怖いぞ。うっちーさんこんばんは。アリサさんこんばんは。え、一蘭は美味しいですよ。で、一蘭のカップラーメンも初めて買ってみたんですよ。麺が柔らかかった。でもこれ私が6分ぐらい放置したからっていうのもあるし、ちょっとお湯を入れすぎてたのもあるから、固めが好きなんですよ。だから一蘭に行ったら固めで麺頼んでるから、カップラーメン柔らかく感じた。麺が柔らかかった。アフローさんこんばんは。なぎさんこんばんは。ゆうとさんこんばんは。マックスさんこんばんは。赤いのは辛い。え、でも結構入れたけど全然そんなに辛くない。こんばんは。標準は4分ですけど、多分2分ぐらい過ぎちゃったけど、まあ2分じゃ問題ないと思うから柔らかいのかも。そう、待ち時間に YouTube 見てて、多分 5分ぐらい放置した4分のやつを。柔らかかった。あーちゃんこんばんは。羽鳥さん、ごまさばさん、のぶさんこんばんは。ね、そこさだから多分固めがいい人は本当にすぐ食べなきゃ、2分、2、3分でよかった気する。いつも固め頼みます。一蘭さやっとさんこんばんは。キャンパーさんこんばんは。そう、やばかったです。バリカタ。でも硬いのは好きですよ。ね、割り方、針金粉落としみたいな一番硬いやつ。ひーちゃんこんばんは。私が高校生の時に行ってたラーメン屋さんの一番硬い麺が針金粉落としなんです。しょうくんこんばんは。トムさんキラキラありがとうございます。キラキラ。麺は固め派です。グラファンさんこんばんは。噛み切れないほどじゃないと思う。ヤッサカッサーさんこんばんは。はじめまして。ユキさんこんばんは。そう、針金粉落とし、私は食べたことないけど、友達家に友達が頼んでたことある。何、トムさんハートありがとうございます。ラスタイムさん、グッチョブさんこんばんは。コーヒーさんこんばんは。かきひこさんこんばんは。ね、めっちゃ粉っぽそうだよね。針金粉落とし。ひろゆきさんこんばんは。麺固め選んだことない。マジ柔らか派ですか。一蘭は固めが美味しい。猫さんこんばんは。都市伝説はあんま信じないです。あんまってか信じないです。コウジさんこんばんは。リレイヤーさん星ギフトありがとうございます。ドラさんこんばんは。リレイヤーさんも星をありがとうございます。そうだね、今日から48デーだからアバターもらえるんだよね。私も引かなきゃ。アバターどこだ、タブレット。
よりももさん、だるま、ありがとうございます。やすルパンさん、タコ、ありがとうございます。キツツキさん、あっちゃさん、コナンさん、関さん、こんばんは。本コアがあるけど見たいってもう楽しみにしてますよ。本コア大好き。本コア、ボンレスハム太郎さん、タケさん、こんばんは。普通の硬さにしてます。そうか、確かに硬いの。どうなんだろう。ドドさん、こんばんは。スーサイドさん、こんばんは。メキアさん、タコ、ありがとうございます。アッチャさん、キラキラ、ありがとうございます。今日の怖いテレビ、知らない。どんなやつ？都市伝説もしかして。カズキチさん、こんばんは。釣りケンさん、ヨッシーさん、ホシピーさん、こんばんは。今日怖いテレビあったんだ、知らなかった。そうなんだ。コキンさん、こんばんは。ハート、ありがとうございます。UFO とか、あとで TVer で見ようかな。でも UFO はあんま興味ないんだよね。あ、今もやってる？UFO はあんま興味ないんですよ。あ、これかな、未解決ワールドってやつかな。未科学ワイルドか、未科学ワールド。クリミーさん、こんばんは。ルーチーさん、レインボースター、ありがとうございます。怖い体験したことあるけど、小さい頃は。カロキオシさん、ニーナリンゴさん、こんばんは。イモステレビの学力テスト上位だったねって。そうなんですよ、上位だった。わーい。六ちゃん、広島三ちゃんだよ。三ちゃん、コツメカワウソさん、ミジンコさん、こんばんは。私もアバター引きたい。よいしょ、ちょっとショット。何位だったのって。6位です。6位、ゲット、ゲット、ゲット。夏になると思い出す怖い話、でも怖い話はないかも。でも本校は毎年見てるから、なんかそれを思い出したりするけど。さきさん、くま、ありがとうございます。169個。あ、次は AKB さん狙ってるの。じゅんさん、こんばんは。ひできさん、こんばんは。ひろたあるさん、ももちゃさん、こんばんは。そう、四国強かったです、テスト。もとさん、しゅういちさん、こんばんは。ホラー映画一人に見ることできるって。できる、できる、できる、できるけど。そう、小さい頃から怖い話一人でずっと見てたから、いろいろ怖い話知ってます。
マッキーさん、こんばんは。私もガチャを引こう。本校は部屋暗くして見ないかも。夜ご飯食べました。一蘭のカップラーメンを。猫ひでさん、タコありがとうございます。こんばんは。さとちんさん、こんばんは。夜鏡見れない？どこの？そう、でも今日はそう、カップ麺にしたら高いけど夜ご飯にしたら安いから。そうそう、ルームヘアさん、てっつーさん、こんばんは。今日はでもそれしか食べてないから、そう、500円ぐらいでした。500円ぐらい、一蘭のカップ麺。そう、お弁当と同じぐらいかな。カーっていうのと、400円なんだ、スーパーとかで買ったら。私コンビニで買っちゃったから500円しました。ドンキで買ったらもうちょっと安いよね。ドンキで買ったら2つで500円とかだったけど、コンビニで買ったので、コンビニでカップ麺とオレンジジュース買って600何円でした。コンビニだから高いのか。170円ぐらいでした。岩田さん、こんばんは。カプセルどこだ？これか。エイサクさん、こんばんは。うーちゃん、こんばんは。そう、カップ麺にしては高いけど、でもコンビニの弁当500円ぐらいするからほぼ同じぐらいだよ。結構私は今日節約できた方だと思っている。タラの魚さん、ヒロさん、わからななさん、おしさん、こんばんは。一日の食費670円ぐらいだから割と節約できたと思って。お、今日は清水さらちゃんでした。アバター、清水さらちゃん男バージョンでした。残念、私のではありません。野放しさん、武田さん、こんばんは。え、そう、腹筋得意なんですよ。腹筋、そうそう、2期で3番目とかだった気する。宮本さん、こんばんは。エンゲルキース、一蘭高くて買えませんと言いながら500円ギフト投げる。確かにそうだよ、それで一蘭買えるよ。ユースさん、こんばんは。レッちゃん、ベズさん、こんばんは。そう、今日は節約してみた。でも本当に、でも私全然してないから、一日しかできないから。昨日は串カツ食べ放題と夜お寿司とカフェも行ったし、昨日は食費だけで 3,4,000円使ってるんで、今日600円だからといってプラマイしたらプラスですけど。岡山公演申し込みました。お、早い。そう、昨日はね、串カツ食べ放題行って、そう、カフェも行ったし、そう、夜はあのスーパーの
お刺身が乗ってる丼、何丼か結局分からんけど、それを買ったから昨日は使いすぎたの。トラさんこんばんは。高坊さんこんばんは。ジュラシックワールドを見に行ってポップコーンでお腹いっぱい。映画館のポップコーンめっちゃあるもんね。確かに。しかもポップコーンとメロンソーダとかにしたらめっちゃお腹にたまる。ご飯いらなくなる。若い人は喫茶店って言わないんだねって。カフェ行きました。グリオさんこんばんは。ハードさんこんばんは。串カツはね、昨日は25本でした。1ヶ月の記録なんかやろうと思うんですけど、そう続かないし、なんか書き出したら余計に使っちゃうんですよ。だからダメです。意識をすればするほど使ってしまうんですよ。仕事行ってきます。行ってらっしゃい。ばあちゃんさんこんばんは。自炊の回数ね、確かに自炊。バロプンテさんこんばんは。いくら使ったか考えてはいけない。それはそうです。初見です。こんばんは。豚松さん、みはひなさんこんばんは。自炊は何をしたらいいんだろう。マッサさん花束ありがとうございます。肉、家計簿つけてないです。ラーメンのスープは全部は飲まない。太るよ。太るから飲まないです。カレーの作り置き、うん、なんかカレーを作るとなんかエビフライとか欲しくなるんですよね。カツとかエビフライとか。お好み焼きが最強。へえ。キャベツめっちゃわかるよね。カレーの作り置きしたらさ、トッピングのエビフライとか欲しくなってさ、スーパーに買いに行くじゃん、エビフライ。そうなんだ。スパゲッティ。9月4日のサイン会8時間目完売してますね。え、そうなの。やったね、サイン会完売。少なかったのかな。スーパーでか。セティアさん、里正さんこんばんは。やったね。どんぐらいで完売なんだろう。ティガーさんこんばんは。あんまりなかったのかな、9月の枠。どうなんだろう。たくさん雄一さんこんばんは。サイン会って1時間しかなかったっけ。あ、2時間あるよね。7時間目がまだあるのか。
村上さんこんばんは。9月4日ってサイン会あったかなって。9月4日、そう、振り替えがね、5月の分の振り替えが9月になったんですよ。そうなんです。わっくんさん、セブンさんこんばんは。5月7の振り替え、7時間目がまだあるので、サイン会はぜひ9月、そう、伸びたやつです。コロナの時にあったやつ。親方さんこんばんは。こんばんは。 MM さんこんばんは。ミネさんの生誕祭、そうそう、岡山9月2日出ますので、9月2日、サイン会あゆよ順に戻してほしいなって。どうだったっけ、逆にあゆよ順じゃなくなったんだっけ、購入順だっけ。M44 さんこんばんは。ゲーム太郎さんこんばんは。こんばんは。今申し込みしてるのってサイン会。島城さんこんばんは。ランダム？へえ。あ、今申し込みしてる。イハクさん、カメちゃん、こんばんは。サイン会まだありますよ。あ、ないか。もうないか。リリアさんこんばんは。丸尾さんこんばんは。本当だ、なかった。コツメカワウソさん、キラキラギフトありがとうございます。桜の坂さん、ティーライダーさんこんばんは。お洋服いいねって、ひらひらです。7もない気がする。名前、あるのかな。あ、7はある。7はあります。冬の旅行は格安ですって。まだ冬じゃないじゃん。翼はなんちゃらさん、かわいいギフトありがとうございます。昨日行った洋服って送ったやつにあるよねって。昨日行ってた洋服なんだろう。そう、サイン会おすすめですよ。サイン会7時間目まだあります。感謝ワークってところから9月4日サイン会を表示したら7時間目がまだありますので、ぜひ。りょうぐさんこんばんは。
花火が上がってた。へー、まー、あ、ちゃん、こんばんは。ゆきりかに届けに書いたから詳しくはそっちで。わかりましたね、嬉しいよ。8時間目が完売してる、やった。てんてんさん、こんばんは。モノさん、こんばんは。髪の毛またショートにしないのって。髪の毛はね、もうちょっとしたらショートにします。10月とか11月とかかな。あと10センチは伸ばしたいんですよね。もうちょっとロングを楽しんでからボブにしようと思います。え、そう、あと10センチぐらい、こんぐらい欲しいんですけど。どんな服着てるのって。こんな服だよ、普通の、普通の、なんだろう、ノースリーブじゃないけど、リアルお話し会で着たことある服です、これ。ハイパーさん、こんばんは。ウサギの機嫌。とっちゃん、こんばんは。豚松さん、キラキラギフトありがとうございます。巻き下ろしね、したいけど。夏に切って冬に伸ばすと思ってたけど結構逆が多いね、確かに。アーシャーをなんか意識して切らないといけないから夏切れないんだよね。アーシャーを取ったばっかだから、アーシャーを取る前に切るのが許されるので、冬にだから切ることになるんですよ結構。まあでも、まあもうちょっと長いです。そう、アーシャが春だから、だいたいでも12月頃に多分切るの許されてくる。だから夏はあんま帰れないんですよ。ヨーヨーどこ行ったのって。ヨーヨーありますよ、全然しぼんでない。ボブにしたかったらアーシャをボブにしなきゃいけないから、そうだから3月とかアーシャ撮影時にボブに。服部さん、キラキラありがとうございます。いちごさん、こんばんは。後ろのぬいぐるみは何って。これはね、なんかちいかわの中の栗まんじゅう先輩、栗まんじゅうです。栗まんじゅう。なんるさん、こんばんは。僕連覇サランさん、こんばんは。渡辺さん、一番バッターさん、こんばんは。大井さん、こんばんは。のんきさん、こんばんは。たこ焼きみたい。頭に乗ってるのはソースじゃなくて栗まんじゅうです。栗。白バラコーヒー飲んだことあるよ、めっちゃ美味しい。めっちゃ美味しいよね。なんすかそのシチョン詰め。これ栗まんじゅうだよ。ちいかわ知らない。ちいかわ
そうなんだよね、これ険しい顔してるんだよ。まあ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 。カズさんこんばんは。髪切ったリカちゃんより髪短くなった。でも私髪長いからね。コーヒーさんこんばんは。なんかまた白くなったって。私ゲーセンでチーカーのぬいぐるみ制限使っても取れなかった。あら、チーカーはね人気だから設定難しくされてる気する。アンダーフォレストさんこんばんは。どこで流行ってるのかすら知らない。嘘、結構メンバーの中でも流行ってるよチーカーは。そう、もまめのは板チョコアイスです。あれはイエス板チョコアイス。アームが弱すぎたね。チーカーは人気だから多分結構難しめに設定されてるんですよ。何円設定とか。日焼け止めクリームはあんま塗ってないです。カリタこんばんは。マンポンさんこんばんは。そう、隔離月だったら何円設定とか設定できて2000円使ったら取れるようになってるみたいなとか。人気な商品は結構設定が高いです。マイドさんこんばんは。マトピーさんこんばんは。チーカーは人気だから3000円とかに設定されてるのかもしれない。そうなんですよ。アームぐるぐるしたこともあります。マトベイさんこんばんは。こんばんは。シューワンコさんこんばんは。こんばんは。アンポンタンこんばんは。ハイパーさんだるまありがとうございます。ミロさんこんばんは。こんばんは。ミキヤさんがタコみずようかん HKT23 さんこんばんは。そう、ツイッターでも流行ってる。 UFO キャッチャー得意だった。そう、得意だった。アンダーフォレストさんこんばんは。あ、アバター当たった。納豆を食べると肌が綺麗になる。マジ？あ、本当だ、宗行理科だ。やったね。アンダーフォレストさんレインボースターありがとうございます。ケンジさんこんばんは。レインボースターもありがとうございます。キヨ兄さんこんばんは。こんばんは。そう、アバターまた配布期間だからぜひ。初見です、はじめまして。こんばんは。あやきさん恐竜さんこんばんは。服部さんキラキラありがとうございます。爪かわうこさんレインボースターもありがとう。おきちさん、はらっちさん、こんばんは。そう、前回と同じやつ。
ね、私も福田さんの特別アバター欲しいけど出ない。あずみです。ハスケルさん、文子さん、こんばんは。こんばんは。高橋さん、こんばんは。こんばんは。豚松さん、レインボースターズじゃないわ。ミラーボールをありがとうございます。今日もミラーボールありがとうございます。ももちゃん男だったって。私もしみさら男。趣味はハマる方ですかって。ハマる方です。お父さん、こんばんは。ペット飼いそうですかって。まだ見に行ってないんだよね。くんさん、はるたこさん、こんばんは。広島ってでもハムスター売ってるペットショップどこにあるんだろう。知らないや。イオンモール府中とかかな。どこにあるんだろう。本通りはなさそう。ハム太郎。ね、イオンとかにあるイメージあるけど、あるからさ、イオンモール普通かなっていう。アミーゴとかある？広島。え、でも買えるかどうかわかんない。近くで見てみないと。一人暮らしでペットって連泊するとき困らないってね。でもそんな連泊することはないから、帰省の時とかぐらい。そう、ハムスター欲しいなって思うけど、私は触れないかもしれない。なんか今私の住んでるこの家のなんか玄関っていうか、まあ、玄関にゴキブリが、なんか小さいゴキブリがなんか大量に死んでたんですよ。関係ない話だけど、それを見て、あ、動いてるの気持ち悪いなって。動いてるゴキブリもいたんです。昨日動いてたんですけどね。くにさん、こんばんは。たけさん、こんばんは。さっきでも買い物から帰ってきた時に小さいゴキブリが 4,5 匹なんか住んでた入り口で。なんで、あ、私の部屋の前じゃないです。だから全然問題ないんですけど、入り口の前って感じですね。だから私の部屋では関係ない。私の玄関先じゃないです。まあここ一軒家じゃないので、エントランスみたいなところにゴキブリが結構死んでたんですよ。そうそう、私の家の玄関じゃないです。だからまあ別にいいんですけど。文子さん、キラキラありがとうございます。そう、共有エリアに、そうそう、 4,5 匹小さいゴキブリが 4,5 匹いたんですよ。
バルさん炊いたんかな。熱くて死ぬのかな、ゴキブリ。動かなかった、近く歩いても。まあちっちゃいゴキブリなんですけどね、こんぐらいのが 4,5 匹いたんですよ。あ、ゴキブリがいるなと思って。なぜ近くを歩いた、最初気づかんかったんですよ、ゴキブリと思わずに。なんか黒い物体が落ちてるなぐらいで、近く通ったらよく見たらゴキブリだったんです。そう、黒いなんかちっちゃい丸いの落ちてるぐらいの感覚で横通ったら、よく見ちなんか近づいてみたらゴキブリだった。なんだろうと思って、あの顔近づけてみたらゴキブリだった。クリボーさんこんばんは。暑くてダウンしてるのかな。そうで、あ、ゴキブリだと思って近くを見渡したら普通に 5、6匹いたんですよ。ポツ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 っていっぱいいた。ユキリカ見た。いや、ビビったっていうかビビらなかったけど、動いてないから。昨日は動いてたんですよ。昨日はなんかその入り口で動いてるゴキブリを見たんです。そう、でも今日は全員動いてなかった。ツンツンしてない。まあ別に100匹いてももう問題ないんですけどね、私の部屋じゃないんで。サトシさんこんばんは。私しかもあんまり家出ないし、別に別にいいやって感じ。玄関に100匹いろうがまあ構わない。他の人がキャーキャー言うだけで。メルヘン、1匹いると10倍いる。でも10話ぐらいいたよ。入ってきそう。でもそうかな、入ってくるかな。秋鉄さんこんばんは。でも私の家はあのトイレの前にゴキブリの何おもちゃを置いてるんですよ。なんか知ってる人は知ってると思うんですけど、キッチンのところのトイレの前のドアのところにゴキブリのおもちゃを置いてるから、ゴキブリは全然ビビらない。毎日見てるから。そう、この前なっちゃん来た時にびっくりしてた。でもサラピはもう慣れてるからマジで何も反応しない。ヘアヘア来ても誰も、結構みんな反応しなくなったけど、なっちゃんはあんま入ることがないから、この前来た時びっくりしてた。そう、毎日見てるから。そう、サラピはもう慣れて反応しないよ。だから多分サラピもゴキブリの耐久ついてると思う。私の部屋来て、私の部屋で。ね。いや、脅かすために置いてるんじゃなくて、なんか普通に飾ってる。私も見慣れてる、毎日見てるから。サラビももう見慣れてるかな、多分ゴキブリ見ても見慣れてると思います。
最初はみんなビビってたんだけどね。もう誰も、そうオブジェ最初はびっくりしたんかな、どうなんだろう。でも自分で置いたからな、しなかったかも。そうインテリアです。たかちゃんこんばんは。連れてこようか、私の廊下にあるゴキちゃんのインテリア。リコチもリアクションせんかった気する。私の部屋来てる人はだからゴキブリに対して強くなってる。玄関先にいつもいるので。ケイさん、キッドさん、こんばんは。見たい？じゃあ連れてきてあげよう、私のゴキちゃんを。私の玄関にいるゴキちゃんを。よいしょっと。よいしょ。連れてきました。あ、ちょっとほこりかぶってるわ。1年以上置いてるから。2年置いてるのかな。ほこりかぶってる、汚い。見たくない？じゃあ見たくない人はちょっと画面を見ないでください。ほこりかぶってる。多分2年目ぐらいかな。洗わなきゃ。お昼洋服へ。じゃあ見せてあげましょう。私の家にいたゴキちゃんです。でほこりかぶってる。可愛いギフトありがとうございます。リアル？そうそうそう、私のペット。じゃあちょっと埃ついてるから拭いてあげよう。ウエットティッシュ。そうそうそう、これをねずっと飾ってるんですよ。私の家の守り神です。でもどこで買ったんだろう、わかんない。こればあちゃん家にあったんですよ。まあ、ばあちゃん家にあったから大切にしてるの。これじいちゃんが買ったんです、多分。ハスケルさん、キラキラありがとうございます。私の家の守り神だから。あ、触覚がちぎれてる。そう、ヘアオイル。そう、じいちゃんが買ったやつもらったの。私ばあちゃんもじいちゃんも好きだから、ゴキブリも好き。このはい、綺麗綺麗、めちゃ綺麗。え、見て、ちょっと触覚で切れてる、こっち側。じいちゃん、発想がいい子、発想がいい、ね、いい子さ。じいちゃんおばあちゃんも好きだから、このゴキちゃんも好きです。あったんですよ。で、面白いなと思って持って帰って。ブエルさん、こんばんは。全然可愛いですよ。名前はついてない。守り神？
家主です。綺麗に拭いとこう。ミキヤさん、かわいいギフトありがとうございます。でも玄関先に置いてるんですよこれ、トイレの前の。そう、家主です。私の守り神です。本当に守り神なの。そう、私の守り神だから、みんなそんなこと言わないで。丸の輪さん、こんばんは。わ、ここにつけてたらさ、ゴキブリ出たよって言われそう。なんかないかな。誰かにゴキブリいるよって言われそうね。後ろ後ろってなる。ダーディスさん、こんばんは。ね、ガムテープどこあるんだろう。ニャモンのテープあるけどもったいないな。ガムテープ。リンゴさん、一番星ありがとうございます。ね、誰か突っ込んでくるかな。ホンマモンも平気って。そう、今日ね、家の玄関にホンマモンが5匹いたんですよ。その話からこうなったんです。まあ触れないけどね、ホンマモンは。モアイさん、タコありがとうございます。クリアンチュー先輩、まとまとさん、こんばんは。サージカルさん、こんばんは。タンパリンさん、こんばんは。ゴキブリ足早すぎて触れない。ペーターさん、もやしものさん、こんばんは。まあ、家の入り口、家のエントランスにたくさんいたの。多分今もいると思うから、いつでも本物は見えるんですけど。でも小さかった、これよりも小さいのが5匹ぐらい。タケトさん、こんばんは。カマキリのラジコン、まあ私の家の守り神です、これは。エビスさん、ののんがさん、こんばんは。こんばんは。たまくん、こんばんは。ダンゴムシは触れるけどね、ちいかわの表情がいい感じ。デイチさん、まちお母さん、ビッカボーズさん、こんばんは。ぶんこさん、たこありがとうございます。キャマキャマさん、こんばんは。あやかちゃん、こんばんは。ぽん太郎さん、こんばんは。守り神エピソードはないけど、でも家に霊が来ないと思います。心霊現象起きてないです。豚松さん、だるまありがとうございます。さやかさん、こんばんは。
彼女の家に来たらゴキブリがいたけど指摘するの気まずいから無視。え、ちいかわ好き好き。ぬっしーさん、じゅんくん、こんばんは。そう、でも結構なんか心霊現象起きるっていうメンバーとかいるけど、私起きたことないし、快適に暮らしてるのはこの守り神がいるおかげだと思ってる。結構なんか怪奇現象起きたとか心霊現象とかいうメンバーいるけど、私は快適に生きれてるのはこのゴキちゃんがいるおかげです。ヤスルパンさん、タコありがとうございます。アズさん、ヤマさん、こんばんは。ハラッピーさん、こんばんは。本物いらないです、本物います。エントランス、レンパパさん、こんばんは。そうそう、なんか急に音が聞こえたり、なんか怪奇現象で、私はマジなんか霊をこの家で感じたことないから。文吾さん、タコありがとうございます。だからゴキちゃんのおかげです。明日の朝もいるのかなって、下のゴキちゃんどうだろうね。ハムスター見に行ってないです。ふうやさん、こんばんは。ハムスター広島ってどこに売ってるんだろうね。ゆうささん、こんばんは。みゆさん、こんばんは。愛媛ならなんかハムスター売ってるところ結構知ってるんだけど、ゴキブリの話。座敷わらしが出る宿と高級ホテル、どっちに泊まってみたいって。悩ましい。 YA さん、こんばんは。マリーナホップ、おけぼりはもういないです。おすしさん、ともさん、こんばんは。モアイさん、ハートありがとうございます。こんばんは。座敷わらしが出る旅館と高級ホテルでしょ。でもそりゃ高級ホテルの方がいいんだろうけど、普通に考えたら確かにと思うけど、座敷わらしが出る旅館っていうのも結構なんかゾワゾワして楽しそう。タカさん、こんばんは。座敷わらしでしょ。おたつねこさん、いのきさん、こんばんは。一人か二人もにもよるな。でも落ちた。ただ高級ホテルは別に楽しくなさそうすんだ。座敷わらしを体験できる貴重な場所だし、座敷わらしが出てくるかもっていうそのドキドキ感も味わえちゃう。火事で全…そうなの？カズさん、こんばんは。でも座敷わらしはいい例らしいですよ。こんばんは。あ、富士グラン？広島のペットショップあったっけ。へえ。おは
パヨツイッターの服すごい可愛いね、ありがとうございます。アコーのヨッシーさん、町浦さん、こんばんは。マリーさん、こんばんは。でも心霊スポットとかは行ってみたいです。ないのかな心霊スポットロケ。ももちゃんさん、こんばんは。ししまるさん、こんばんは。確かに家事から守ってくれなかった。確かになんでだろう、悲しいね。なんかヘボさん、こんばんは。そう、トンネルとか、トンネル、全商業、ハゲドン、今日は8月15日です。8月15日、なんか怖い話見たくなったな。なんとか村みたいなの見ながら寝ようかな。パステルさん、こんばんは。え、はい、はい、なんですって。なんか最近私アイスにハマってるんですよ。昨日からアイスにハマってまして、アイス食べたい。夏休みっぽい企画したいよね。夏っぽい企画ね。キツネさん、かわいいギフトありがとうございます。そう、アイスあんま食べる方じゃなかったんですけど、そう、昨日は板チョコアイスを食べました。もう夏終わるからね。そうなんよ、早くしないとね。夏終わるから、そう、ハーゲンダッツ食べたい今。モンキー D パッチーさん、こんばんは。ハーゲンダッツってコンビニよりスーパーの方が安いかな。あんま変わんないかな、どうだろう。マーさん、こんばんは。本校は一人で見ようかな。なんかメンバーと見たら話に集中できないから。ガチでガチで。え、なんかあんま変わらないイメージあるよね。スーパーもそんなに安くなくない？ハーゲンダッツ結局250円とかそんぐらいする気がする。あんま変わらん気するんですよね、アイス。サムさん、こんばんは。あんま変わらんよね。ちょっと変わるのかな、どうなんだろう。嘘、100円台とかで売ってないよ全然。何味が好き？私はハーゲンダッツはあのクリスピーサンドだっけ、キャラメルが好きです。キャラメル。嘘、199円とかで売ってる？ハーゲンダッツスーパーでもなんか200円後半とかなイメージ。抹茶美味しいよね。あとラムレーズンが好きですね。マーク、こんばんは。広島そんな安いスーパーない。愛媛のドラッグストア安いです。ハーゲンダッツ198円とかある。
広島のスーパーでも200円後半とかかな。アムトンさんこんばんは。そう、店によるんだよね結局。エイウェイに買いに行こう、やば、交通費。そっか、スーパーの方が安いか。そんなに味違いますかって。違います、濃いですよハーゲンダッツ、スーパーカップとかと比べたら。数円の違いなら近い方で買った方がヒリヒリでも使える。確かに、どうせね変わったとしても数十円だからとか思ってね。どうだろう、でも遠いところまで行ったらダイエットにもなるじゃないですか。レフトさんこんばんは。近いコンビニね、食べたいよね。スーパー確かに遠いかもしれないけど、ダイエットも一緒にできる、その往復でって考えたら、まあいいか。オルフェーブルさんこんばんは。でも夜って涼しくない？今スーパーにいるんで見てみたら238円。ほらあんま変わんないよ。コンビニは何円なんだろう、298とかかな。まあでも50円変わったら結構大きいよね。迷うじゃん。ヒロさんこんばんは。ね、コンビニ高いけど300円はいかないから、コンビニ298とかじゃない。50円か、迷うね。ちょっと今食べたいんだけどさ、スーパーに行くべきなのかコンビニにするべきなのか。アイス食べたいの今。でも今日はいつもより1時間早いからまだスーパーも空いてるの。コンビニにいる方レポート待ってますって。コンビニにいる方とかいる今。ひろべえさんこんばんは。そう、0時まではスーパーやってるの。でもなー、そりゃコンビニの方が近いからさ。ともさんこんばんは。いないか。猫ひでさんタコありがとうございます。他人に奢られるハーゲンダッツが一番うまい。それはそう。ゆきさんかわいい、ありがとうございます。猫丸さんこんばんは。ウーバーはさすがにもったいないアイスあるけどさ、ローソンのウーバーとかさすがに。まあコンビニかな、スーパー遠いや。まさやさんこんばんは。こんばんは。やちぼうずさんこんばんは。たまのご褒美です。アイスあんま食べないから。私昨日アイス買ってみたんですよ。そしたら美味しかった。アイス食べたい。アイス。そう、アイス美味しさに目覚めた。冷たいし甘いし夏に最高じゃないか。昨日は板チョコアイス食べました。板チョコアイスめっちゃ美味しいよ。板チョコアイスめっちゃ美味しい。
スイカバーもいいね。スイカバーもいい。おとりさん、こんばんは。サーティワン行くことよくある。だからサーティワンは最近差し入れでめっちゃいただきますね。つい最近のお話し会でも差し入れでいただいて食べた。あきさん、こんばんは。そう、板チョコアイス美味しいよ。チョコがパリパリしててめっちゃ美味しい。あつしさん、こんばんは。チョコモナカジャンボ美味しいよね。でも私は今そのハーゲンダッツのクリスピーサンドのキャラメルが食べたい。めっちゃ甘いんです。美味しい。おごってもらうサーティワンが一番美味しい。確かに差し入れでいただきますね、サーティワン。雪見大福も好き好き。クランチチョコアイス、へー、わかるけど。パピコあんま食べないね。ひでちゃん、こんばんは。レディーボーバーン、なんだそれ。買いに行ってくるアイス。駄菓子好きですよ。ハーゲンダッツはそのクリスピーのキャラメルのやつが好きです。美味しいよ。甘いんですよ、めっちゃ。でアイスの外側の縁はパリパリのキャラメル味のやつなんです。パリパリのキャラメルチョコみたいな感じになってて、この縁は挟んでるのはなんかあのあれですよ。まあ甘くて美味しいです。文吾さん、アイスありがとうございます。1リットルのアイス、へえ。わね、たまに見かけるけど食べるんだね。白クマはもう食べない。今日いちご食べてない。モアイさん、かわいいギフトありがとうございます。アメリカ、そうそう、スプーンいらないっていうのがいいよね。ハーゲンダッツスプーンで食べないといけないところがめんどくさいから。でもそのクリスピーはスプーンいらないからね、片手で食べれる、最高です。スプーンで食べるアイスはちょっと大変、手間がかかる。デスマス、ということで、じゃあそろそろ配信を終わりましょうかね。めちゃくちゃアイス食べたくなってしまったんだが、わかるよ。私もめっちゃ食べたいもん。食べちゃおう、アイス。今日もお疲れ様ですます、お疲れ様ですます。もう終わりそうです。もう終わりですけど、全然そんな配信短くないですよ。1時間半ですので。今来たばかりなのはそれはもう来るのが遅いんです。そうです、アイス食べたいから配信終わるんじゃないです。もういい時間になったから。キツネさん、花火ありがとうございます。
いい時間になったから終わるんです。アイスが食べたいからお早く終わるんではないです。そう、配信が終わるからアイスを買いに行くんです。海はね、今年は海はねまだ行ってないよ。プライベートはお仕事で一回行ったけどね、海行ってないです。今年はっていうか去年も行ってないけど、お、ゆっちさんこんばんは。そう、クラゲ、そうなんよ、もう秋。そうなんよ、嬉しい。私冬好きだから、もう早く冬来いって感じです。冬アイス食べる配信しませんから、やりませんから。一人で噛みしめながら食べます。プリントーさんこんばんは。そろそろオンラインサイン会のサインかーごーっと。うわ、オンラインサイン会7時間目ぜひお待ちしております。そう、サイン書く、もぐもぐ配信しないです。けんさんこんばんは。ツンとみかん、写真は見せれないです。写真は8月21丸のお楽しみです。9月4日のサイン会がまだありますので、ぜひ。ペロペロ配信しないです。いけちゃんこんばんは。サイン書く配信確かにいいね。でも今日はいいや、また今度。それでは、そう、9月4日のサイン会はまだ受付中ですので、7時間目気になった方はぜひこの URL から感謝枠っていうところから9月4日のサイン会を選択して、表示っていうところから申し込めます。そう、今から書くのは8月のだけど、まだ受け付けてるのは9月4日の分がありますので、ぜひオリジナル生写真にサインと宛名と一言いいです。おすすめおすすめ。あきさんこんばんは。それではランキング読みます。13位ルイさん、12位ミニマロンさん、11位理化学研究所さん、10位アキアンさん、9位文子さん、8位ゴーウェイさん、7位ミキヤさん、6位リンゴさん、5位服部さん、4位ヤスルパンさん、3位サキさん、2位タケルくん、1位ヤスメイさん、ありがとうございました。サインがあるから早く終わるのねって、早くないよ、今日9時からやったんです私、だから全然早く終わってないです。1時間半平均的です。今日は9時からやったから。それではありがとうございました。明日はおはようツイートはありませんので。そう、1時間半してるんだ、だから平均的です。そうなの。それではお疲れ、ありがとうございます。アイス食べるからとかじゃないです。おやすみなさーい。